せーの、岐阜はか。さて今回の内容は、地元店では澄んだ煮干しスープの中華そばが味わえるお店、そして街歩きコーナーのみんなの輪では竹内さんが難航しています。でもね、電話生告知が2つともすごく面白くて、まず1つはお肉大好きな方、ぜひ何回も見てチェックしてほしい、そんな内容です。そして山形市の年中収穫できるフルーツ農園もオープンしますよ。お楽しみに。